こはピンがこのピンがグリーンの一番右にあるんですよ今日。なんでフェアウェイ右サイドでも多分狙えないんで左目狙いで行きたいと思います。でも左 OB なんでちょっと狙い目は狭いですけど頑張ります。狙えない。いや、わかんないです。あの右のでっかい木がどんな感じなのか。よいしょ。ナイスです。ありがとうございます。私もあそこ狙ってたんですよ。ちゃんと狙ったとこ行った。私もあそこ狙ったんですね。これね、年の違いだよ。年ですか。年2つ、あと2つ、2年後3つでしたっけ。3つかも。4つでしたっけ。何歳。5つですか。おばさん扱いすんない。左。あ、そうですそうです。それでちょっとでもみんなに飛ぼうとしたんだ。え、みるちゃん今年23になった。23ですか。ゆみさんの1個下だから、大学の時に試合で何度も会ってます、ね、さっちゃんがね、かぶってないんで。あゆが19になったんですね。同級生。同級生。あれでもまだ18。今喧嘩売れてます。今なゆちゃんといい、さっちゃんといい。動かしようなくて動かしようない。本当に。これだけ動かしたい。ナイスアウト。ありがとうございます。出ればいいですよね。はい。向いてましたね。ちょっと右行っちゃいました。思ったより右目でいいかなと思ったんですけど、多分グリーン外れちゃいました。ちょっとまだ朝なんで。これから頑張ります。あとこれ、あの出だしのロングと同じ距離、60ヤードぐらいが寄らないんで、本当にここが寄ってくればロングでもバーディーは楽々取れると思うし、こういう時
にもなんかトラブルあったりとかして寄せていけば普通にパーも取れるから課題ですね。なんか変えていかなきゃ気分。どう変えるんですか。いやなんか食べたりとか試合でやんない。いや口の中変えたりして飲み物飲むとか。え気にしたことない。いやあるんですけど、うん、最後まで何したらいいか分かんないで終わりますいつも。で結局気づいたら私18ホール何も飲まなかった時もあります。それやばいですね。めっちゃ上がったら喉乾いてて。どうしますどうやって変えます。試合中とか。試合中心の中で歌う。声出して歌っちゃう。自分も歌っちゃいます、ね、心の中で大熱唱ですか。好きなのをめっちゃリプして歌わないです。上がれ上がれって思いながら。めっちゃ歌うまいです。マジ。聞きたい。やだ。歌ってもらわないと。めっちゃうまいです。うまくない。ちなみにさっちゃんと私8年目8年目の8年9年目の中です。ゴルフで知り合ってなんか試合で1回回ったらめちゃくちゃ仲良くなってで一緒の中学行きたいねみたいな話になってでどこ行くっつって2人で気づいたらもう同じ中学行ってました。1回のラウンドでなります。すごいですよね。同じ中学行こうってならない。でそのまま高校も上がってそのまま埼玉栄で中高で行ったんで中学どこだったの。ずっと一緒だよね。本当に。全部右です。多分右向いてるんですかね。さっきの前のホールは右向いてでまっすぐ出て右向く癖があります。
番手迷ったんですけど、大きくしたらちょうど良かったです。これ入れないと。思い出せないですよね。なんかいません、よくなんか1番から18番全部説明できる人。思い出せるの、ね、マジすごい。え、すごい。できました。コース覚えてない。そうですよね。知ってるコースだったらそれできるけど、こういう初めては。多分私も朝一番かも、うん、朝はだってパー5だった。あと全部、あ、全部じゃないか、途中パー3やって。次がミドルです。これなんかでもショートあったよね、途中。ショートありますよ。ドライバー、ドライバー飲むの気がすごい。やば、やば。本当にひどかったんですね。ナイス。ですよ、右が。嘘だ。やばいです。こいつ。いやー。ワンタッチどころじゃなかったよ。全然大丈夫。コースにあれば大丈夫。よいしょー。よいしょー。なでて見てなかった。3面でめっちゃなでて、なでて見てなかった。3面でめっちゃなでてて見てな、見えなかった。打った時にはもう遅かった、覚えてない。マミ入ったの、ちょっとしょげてる時とか、なんかで、こう、なんかこうムーミンとで、こうやってこう、なんかこれやってるユミさんが可愛い。そう、もう花でミリが、じゃあ例えばムーミン、ムーミンは無理だ。クレヨンしんちゃんとかと、でなんかクレヨンしんちゃんとこれはちょっとなんか逆になんかクレヨンしんちゃんか、なんかいや、なんかキャラ的にムーミンじゃないなと思って、ムーミンとやってるよ。なんか何やってんのみたいなさ、私だったら。普通のテンションで、あそこ狙ったけど、結構狭いですね。ユーティリティの方が良かったかも。距離ないから。
はダメだぞ。ダメですよね。でもメンバーが変わるとなんかまた新鮮ですね。新鮮ですね。めっちゃ新鮮。全然変わる。前はすごい気分が若かった。なんか若い、なんか若いでしょ。さえちゃんとほのちゃんがめっちゃ喋るから。で、私たち割となんかハスキー系だけど、釣られてなんかちょっと、今日はなんかすごいありのままドラマ見てる。見てる方側からどうなのか分かんないけど。いい感じだと思います。自分の中では結構ショートアイアンが好きです。はい。ドライバーは好きじゃないです。こういうマネジメント下手すぎて毎回ロングでバーディー取れないですよ。2打目で自分の得意な距離残したり、あとはこことかそんなスプーン持たないで、もうちょっと全然ユーティリティとかで170、180ぐらいだけでも多分100ヤードぐらいなんで、そっちの方が結構グリーン狙いやすかったりピン狙いやすかったりするので、結構それは大事かなと思います。お姉ちゃんに呼ばれてて。そうなんですか。おはぎ別に好きなわけじゃないんだけど、全然なんか馴染みやすいから、もうみんなにおはぎって呼ばれて、そうだからおはぎって呼んで。いや、パターが壊滅的です。マジでバーディー欲しいです。このままだとイーブンで終わっちゃう。一番なんか視聴者が見てつまらないゴルフになっちゃう。やばい、ピンチですね。これは挽回です。私結構トラブってるんですけど、今3バーディーで2アンダー。 3バーディー。それ調子乗ってると後半ミリに潰されるよ。そうですよね。じゃあ静かにします。やっとバーディー来たんで、ここからちょっとめっちゃ長い。え、違う、ジャス。私めっちゃ長いの、ね。いやいや、あれ長いですよ。ちゃんと狙ってました。あれガチャコンですよ。めっちゃ打った。来たね。サチナイスバー。ちょっともうちょっとこっからバーディーたくさん取りたいです。私は無難なゴルフをしてると思います。お怪我しないように後半も後輩たちに負けじと頑張ります。はい。